はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒のごめんください、めんくださいについてですね。作詞は森千代子さん、作曲は小杉さんとなっていますね。この曲、昔から人気の曲ですよね。この曲では匠お姉さんと大輔お兄さんが歌われているんですが、リサお姉さんに代わってからは確か歌われてないような気がするんですよね。ただ今のマヤお姉さんやゆういちろうお兄さんも歌ったりしているので、とても人気な曲なんだなと思います。私も好きな曲の一つなんですよね。はい、今日はお母さんと一緒のごめんください、めんくださいについてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。